ピンじゃん。ピンか。じゃあ今日はハロウィン間近ということで、この子たちを使って私はパペットスンスンに、違うスンスン、あはいスンスンになります。アンナさんはノンノンになります。ほぼあれです、あの私の強制で、あの、はい、本当にごめんね、あのトリコのみんなはそんなアンナの姿は望んでいないと思う。その清楚なあの繕っている可愛い鼻水出る、可愛いアンナちゃんを望んでると思うけど、ポキは、やりたい、しょうがないから付き合ってあげるっていう。え、なんかさヘアピンとかないの？これ全面にやりたいんだけど、顔やってこうか。鼻水噛んでくるわ。うん、じゃあ優が一人でショールーム、ショールーム大好き人間が一人でやります。そうそう、あの11月2日のあのショールームの特別配信が決まりました。ありがとうございます。ぜひ見てください。おしゃべり会の合間だと思うんだけど、あ全部やらなくていいや、全面じゃなくていい、おでこは荒れちゃうから。承知いたしました。じゃあ、こっちあげる。こっちの方がやりやすいっけ。え、なんで？止めやすくない？あ、そう。じゃあ、あの、まず、アンナは、ちゃんと可愛い状態を長く、あの、あった方がいいかなって思うので、まずはユーナから。あの、私の、のんの、のんの姿、もはやすっぴんよりひどい姿を見たくないよって人は今のうちにもう、ゆうなの、あのメイクが終わったらもう抜けてください、アンナの配信から。はい、まずちょっとあの見よう、これ、はい、これになりますって見本、これ見て。え、これオッケー、これ目の、目をつぶった状態にするの？うん、開けた状態、開けた状態で、でここが白でこと、一旦全部目の周り以外青にするね。いや鼻も黒だから、まず鼻からやった方がいいんじゃない？鼻を黒でやって、はいこっち、赤ないそれ。目こっち見てて、目笑わないで。わーすごい、お手本消す、あいいね上手。次もう先に色ある部分やっちゃうか、目の周り白くする。怖え、こういういきますね。どうしたらいいの？目を開けてていいの？閉じてって言ったらもう全部塗っちゃう、ここまで塗っちゃう、とここまで塗っちゃうね、目の周り。オッケー。そんなこんなやんなくても向くから自分で。でちょっと待って、ね、ちょっとくすぐったいかも、つぶっといても。見ていい？まだだろ普通に。途中経過が見たいんよ。意外と少量でつく。うん、おお。また待ってね、両目終わってから見て。オッケー、信用してるからね。うん、なんかちょっとさ、大きい気がするんだけど、その円が開けてみて。未来でね、じゃないよ。なに、まつげがなんか白い気がするんだけど。開けて、まつげなんて白くていいんだから。見てないよまだ。白
真剣なのが分かるんだけど、あの目をさクーンってしてプーン、そうそうそう、ジュースよく分かったね私、見てなかったのにあんの顔芸術センスはある、クーンクーンアンドって綿棒ちょうだいママ見てたらてね、鼻に綺麗にできたからやめてよ、あ、ごめんね、せっかく鼻綺麗にしたのに下の方になっちゃったよ、ママあの鼻水じゃなくてママ綿棒本当だすごい、もっとさ 目のさなんかさ際しっかりし、あのムラがあるんだよな、わあキモすぎない、あんま変わんないか悪口じゃない、うん、マジで犬の毛食ってるわ、うん、こっちちょっとこっち向いてあのね、もっと綺麗にしたい、なんかあんな方がさ丸顔だから上手にできそう、のんのんになれそう黒ギャルみたいちょっとさ面白くなっちゃった、ヤマンバギャルみたいなこれ面白い、あんこれをやらなきゃいけないのか、えギャルピしといて、だってギャルピ、どれ、おいっぱいある、いっぱいあった、うん、出さないでって言ってるかこれ、こだわり綿棒、肌触り柔らか、おーい、これ今10分ぐらいだったか、うん、そっか時間制限あった眉毛脱色したんだ綺麗になった、さっきより周りが、うん、いい感じハロウィンだね、じゃあ優はのんのんを調べておくわちゃんと予習しておいて、うん、すん、動いてちょっと待って、これさアンナの方がヤバくなる可能性ない、あるよあるよね、開けて上向けて、あるよね、これアンの方がヤバくなっちゃうかも、アンナちゃんまた風邪ひいてない、私風邪ひいてるんですよね、よしやっべ一旦うん、できました、一旦できてない、できてないあの青塗ってもらっていい、はい一旦第一工程終わったんで、
青を塗ります。塗ってきます。はい、前髪がさ、こう全部塗るんでしょ。え、ユウは全部塗った方がいいよね。うん、うんって、うん、自分塗らないっつってんのに。自分塗らないっす。もっと濃くしてほしい。まあ後で完成して足りなかったら足す、うん、まあいいよ、これもうこのインパクトを超えることはないからさ。うん、もっと髪まとめてくんね。はい、承知。あの目の付近とかは綿棒でやるね。ちょっと楽しそうだね。こうなんかお絵かきしてるみたいな。うん。自分がやらんばね。うん。こんなさ、イベントの後の配信がこんなんでの、うん、口ってどんな？すんのすんのピンクじゃないよな。黒だ、ん？いや、ちょっと待って、青か、黒。でもさ、開けた時黒だよね。うん、黒にしとく。ね、どうしよう、どっちがいいと思う、黒かさ青か、どっちがいいと思う。ここで止めて30分ぐらいやめてもらっていい、これで。あ、閉じていっちゃう。あんた歯が見える。なんか青の方が発色いいね。青いい、やっぱ三原色なだけあるわ。黒の方がおもろそうって言ってる。うん、もしさ、アンがこれをさしてさ、明日の公演クッソ肌荒れてたらさ、のんのんになったせいだなって思っといて。わざわざ買ったんだ、青のペイントね。うん、店員さんに聞いたんだよ、あのフェイスペイントってありますか。そしたら今売れ行きがハロウィンだからね。取り寄せてもなかなか、うん、なんだろうな、眉毛まで塗っちゃおう。楽しむなよ、眉毛まで塗っちゃおうじゃないんだよ。そう、あの安定してこう入ってこないんですよって言われて、ギリもうあの店員さんに案内してもらって買おうって思って行ったら売り場に残り2個だった、青。こうやってさ、こういう感じでさ、3色入ってるやつももう売り切れてて、単色のやつしかなかった。単色でよかった青、うん、使わないんだよこんな青。今年はハロウィン頑張りませんってめちゃくちゃ頑張っちゃった。去年の方がまだよかったじゃん。かわいいでしょスンスン。去年スンスンはかわいいんだよ、あんたがスンスンかわいくないんだよ。モサモサになんないってなのかな、毛を生やさないと。そう、やっぱペラペラじゃちょっとダメっぽいよね。画面に映る自分が最低。いいね。じゃあもう大体は塗り終わりなんで。やっぱちょっとさ、目がさ足りない、こう見た時に。じゃあさ、発色がちょっと全然違う、もう最悪。
じゃあもう仕上げに入っていきたいと思います。はい、目を体張るのは私も一緒だからね。ゾンビの方がまだ可愛かったよね。なんかさ、はみ出てるよ。だから今消してくって言ってんだろ。文句言うなよ。怖い。たっぷりつけるぞ。どうして一人になっちゃったら、うん、なったらしょうがない。私もなるんだから。開けないでね。うん、あ、ちょっと見せるなちょっと。いい、開けて。まだ。うんってさ、こ下ま下まぶた伸ばせる。ちょっと薄いな白が。どうしてだろう。からん。明日これで出てほしいな。無理。ステージに立ったら可愛いアイドル。赤はす赤つけちゃった。はい、でも私の白足りんくなりそうよね。そうだね。どうしよう、貧相なのんのんができちゃった。いや大丈夫じゃん、ない、いけるか。左目完成。あ、いい感じ。右目もやっていきます。これ撮るんでしょ、しかも、うん、私もう恥ずかしいよ。明日さ、もしメンバーに見られたらさ、もうどうしてどう生きて生きていいか分かんない、うん、言う。でもこういうアイドルを3年やってる。あん、やったことないから。今まで腹いい、うん、顔褒められて生きてきたし、こういうキャラじゃないんですよ。え、ユも顔褒められてんだけど、黙ってれば清掃って。うん、できました。あ、いいじゃん。いいね。次、あの青の仕上げしていくね。あ、まだ終わってないの。青終わってないよ。青ね、ハーフキンやってない、はい、うわーすごっ。なんか痒くなった。あの犬の毛が。あ、じゃあこうしてない。結局唇どっちにするの。黒の方がいいんじゃないかな。ね、黒で塗りますね。こう閉じた時にこっち向いてもらえる。コメント読む、読もうかなって思った。私完成してからやって。どうですか。いい感じだよね、うん、で黒の印象弱い。どう。ちょっとあれ、足りない、足してみる。うん、足してみる。え、黒はもうこれ以上濃くならないか。オッケー、できた。あと唇黒塗る。どうして。リップ塗った方がよかったかも。いい、どうすんね、こっちも荒れたら。うん、できた。おお、これ。誰。これ私やるのか。自分でさ、画面見てさ、わけがわからないんだけど。ふう、よし、これから先はアンナの虜抜けてください。アンナの虜見たくない。何でも許せる人以外は抜けてください。スンスン完成、イエーイ。アンナちゃんの嫌だかも、抜けてください。じゃあお願い。私も嫌だ。そんなんで挟められたら本当たまったもんじゃないから、抜けてください。そしたらぜひ。マジで嫌だな。あ、見て、アンナはしない方がいい気がする。アイドル。アイドル捨て
どうするあの決めて。アンナさんのが見たい。はい、抜けます。っていう売りじゃないからな。でもスンスン一人じゃさ成り立たないんだよ。絶対アイドル。肌が心配。お母さんに心配されてます。マジで私のが終わったらすぐ配信切って一緒にお風呂に入るっていう、うん、のを決めてるから、うん、ハロウィンなんだよね。やっぱりフォロワー減らない。そう、明日のさ公演さ、私めちゃくちゃ肌赤いかもしれない。ああちょちょちょ、おねえやばいな。どうする、やる。マジでフェイス ID が通らない。やります。うわ、何どうしたの、怖い。アナンとリコがね、一人でもねやってほしいって言ったらやる。さよなら私のこの顔。まずじゃあ赤を。最悪、ちょっと待って、どうしよう。早く抜けてね。私のこの顔絶対見たくないよって人は抜けてね。可愛いと思うんだよな。どこがだよ。何も説得力ないんだよこれ。悲しい。アンナちゃん泣いてる。ファンの人が泣いてる。いや、ファンの人って言うけど、言うこ、ちょっと言わせてもらっていい？もっと言うのがファンだから。あ、そうだ。そうだよ、ちょっと言いたかった、それは。あ、そうなんだ。いい、これは可愛いんじゃない。ほら、赤さ、真っ白白だからさ。うん、あ、舞妓さんみたいになりそう。ちょっと赤多めの方がいいかも。うん、ほらかわいい。ね、綺麗な丸にして。うん、これでやる。それはかわいい。うん、これはまだいける。え、むず、これ見て、赤鼻のトナカイみたいな。うん、やばいやばい。そうだよ、もうこんななってんだから。マジで明日ヤッホーとかちょっと。難しい。白でどうにかしよう。でも白混ぜたらピンクになった。かわいい。あとはじゃあ白。じゃあボール作っとくね。うん、頭に乗せといて。アメピンとかで。あ、かわいい。じゃん、あ、じゃん、ほらー、ギャー。怖いんだよ、私がギャーとかワーとか言ってると。明日のんのんで受け付けど、みんなはそれでいいんだ、別にあんだっていいよ。うん、俺映画の顔。ちょんちょん、まだアイドルを残しながらやってくるって。そうだよ、だって本当にかわいそうなんだもん、ゆうなのポキ系に。待って、ちょっと薄めにしよう、濃いめじゃなくて。かわいそうだから。マジでかわいそう。これユーハさんの妹とかだったらこんなん絶対しないんだろ。そうだよ、ユーハの妹だったからね、ごめんね。丸顔だからもう似合いそうだよ。あ、かわいい。ただのハロウィンみたい。これこれにメイクされる。これにメイクされてんの。うん、やった。そうそうそう。いつからもうダメだって言われちゃうか怖いよ。
目の周りを目がく、うん、ちっちゃい黒なのね。ピエロのメイク似合うかもって、ジョーカーみたいなこと、その目の周りを黒くするかどうかを迷ってる。私が黒くする人なんか全部白塗って真ん中だけ白いから、じゃあ黒いからそれでいい。うん。イエーイイエーイ、やばい隣がすごすぎる目やるまでは残っててくれる。これで撮るのがしんどいんだよ一番。あー今日は私メイクしたのにすっぴん見せるよりもハードル高いな知らって言うとかを見て笑うな。ドゥーン。私のさ、うん、ファンの人さ、うん、こういうの絶対嫌なんだろうなって分かってたんだけどさ、うん、中にはやってもいいよって人もいるじゃん、うん、葛藤するんだよね毎回こういうの。ほんと人中塗ってないよ、うん、お、かわいい、かわいい元がかわいいから大好物ですが、ほんと私マッシーさんのスイカ大好き。わかる、あれ見たらもう何でもできる、何でもできちゃう。マッシーさんのスイカ真似する日まで何でもできる。じゃあチンチュいきます。はーい、はーいとか言ってこんな顔見ちゃダメだ。目つぶっててよ。じゃあいや私がノーズシャドウしたのも全部意味ないね。早く歌って今もさ、これさ、やってる側もさ、ほーってやっちゃう。早くやってよ目の周り怖いな。え、どうする、眉毛のこの下のラインまではいける。いいのやって、ピン、あこれで実用性が全くないんだけど、このピンあるし、いつもそれでメイクしてるし。うそ、あ、こんな感じで。じゃあおでこ見せたのも初めて、こんなんで。嘘だわ、初めてじゃない、センター分けしたことある。やばい、どんどん目がちっちゃくなってきた。目、あ、目塗るから、あの抜けた方がいい人は抜けな、マジでふでも私ごめんけど、おでこまでは塗らないよ。すっごいおでこ乾燥、肌荒れしやすい。あー怖い、ごめんねみんな。え、優しめ私、うん、ほら見てごらん、ほらなんかムラがあると老けて見えるから全部塗ってくれただのさ、あのシワみたいになってるから全部ちゃんと塗ってくれ。注文入りました。あーセブンティーン、私仮装するならさ、もっとさメイドさんとかさ、そっち系の方がまだ怖やばい、目がペタペタする。あ、怖いそうだよね、うん、なんかピリピリしてくる、怖い怖い。早く落とそう、早く落とす、早く下ろして、早く下ろして早く落とすね。この目の下はさ怖いからやめとこう、うん、
ギリギリまでやるの。あ、できたできた。あと口を黒くしたらできた。違う。できました。うん、だから綺麗に塗れっつってんだろ。ね、怖い。気持ち悪い。ここムラになってた。テンテルテテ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 マックできてる、うん、はい、じゃあやって。黒塗ります。なんかさ、目がいつものさ半分くらいしかない。メッセージ来てない。うわ、いい感じ。うわ、めっちゃめっちゃのんのんかわいい。ちょっと練習しよう。一斉。痛い痛い痛い。ごめんね。ごめんごめんごめん。ごめんごめん一斉の。で。トゥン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 。あ、できた。これさ、私本当に嫌なのがさ、私たちが先ならまだよかったけどさ、ゆうはさんとすいすいさんやってんだよね。しかもめっちゃ可愛い感じで、ね、そう、本当に嫌だわ。まあ、いっか。ちょっとここまでね。眉頭が肌色、もうちょっとここ塗れってこと。オッケー。そんな晒すなよ。いや、もうこれ晒してみて、もちょっと眉毛がここに今傷ある。あ、いい感じ。ほら、どう、いい感じじゃん。白なら可愛くできるよね。いや違うよ、多分私が全面じゃないっていう。そう、甘く塗ってくれてるから。この鼻とかちゃんと塗ってくれる、塗ってくれるっていうか、だってちょっと加減がさ違うね。肌色を残したくないか。オッケー、できました。じゃあ前髪戻して。はい、明日の公演。前髪センターで開け、あ、センターで開けたらダメなんだ。なんか怖、前髪止めてる方がいい。いや、下ろしてる方がいいよね。顔色悪いよ。相対メイクかも。あ、口開けちゃいかん。ちょっと姉妹が映そう。どうやる？アナちゃんはそれでも可愛いって比べたらさ、あなたの前髪出したらいいの？あ、いいよ、これで。前髪下ろしたら怖くなったって。じゃあもう、え、だって色違うよ。だっておかしいよね。長いからだと思う、多分。未来のご帰省一言だって。まあ、NGT、まあ、こういうこともある。こういうこともあるよね。うん、そうです。可愛く踊るだけじゃがアイドルじゃないんだよね。うん、こう面白い一面とか、うん、可愛い一面とか、ギャップ、そう、うん、セクシーな一面とかも見せていかないとね、うん、ファンの人飽きちゃうから。そう、まあ、こういう面も好きになってこそって感じかな。え、ユナ TikTok って撮れんのかな、アカウント。な、虹だ。ありがとう。
うん、えどうし使ったことない、あごめん、楽曲を選ぶ、あこれじゃない、これでこうしてどうしたらいい、ミュートする、ミュートするけどこれ誰が持つの、うん、パパえもう終わってからでいいんじゃないの見たいの、見せたいの、え見たい、ユウたちが撮ってるところ、加工も使わないよね、確かに加工したら、あ一応顔とは認識されてるみたい、じゃあ一応フィルターくらいはユウハさんたちと同じような、あーそうだね、かわいい、あーいいやん、かわいいこれさ、こうやってこうやったら横がいいのかこうがいいのか、絶対横でしょ、あのこう持っててほしいんだけど、うわ音が重いね、ちょっと待って、じゃあちょっとミュートしまーす、かゆっ、明日、あもう完璧、明日可愛いの撮ろうって約束しました、明日普通にメイクした状態で普通に可愛いの撮りますか、完璧です、ハロウィンだ、スクショタイム、じゃあパペットスンスンのこれにする、
おお。うん。可愛いだけじゃダメ。何？ちょっとさっき。歌うよ別に全然。握りどうしよう。休止させちゃう。可愛いだけやっと知って。揺れてるし家が。本気出してた。全然可愛くない。可愛いだけでいいやんの。かわいい。じゃあ落とす？みんな写真撮れた？普通にいいよ。あ？何？アンナさんこういうのいいやつだよこれ。だから落としたらすっぴんになっちゃうから。そっか。ダメなの。そういうことか。ポ、うん、キ全然すっぴんさらしてるからさもう。じゃああなた落とすの？大丈夫。ちょっと自撮りしようよ後で。アンナが落とさないなら言うは別に落とさない。なんでこれやったんだって話だけど。よし。じゃあ壇上読んで。はい。壇上読みたいと思います。恥ずかしいこの。13位竹友さんありがとうございます。12位日焼けさんありがとうございます。11位ハイスノーさんありがとうございます。10位カンクローさんありがとうございます。9位豆腐屋マッチさんありがとうございます。8位ノアパパさんありがとうございます。7位ジュンハンさんありがとうございます。6位プロハさんありがとうございます。5位松葉さんありがとうございます。ありがとうございます。4位ハブトセアさんありがとうございます。3位のりさんありがとうございます。2位マサさんありがとうございます。1位ごめんなさい1位トシさんありがとうございます。ちょっと待ってみんなさ早い、乗せてんの早いんだよ X に乗せるのが。バトルと超エキサイティングボールが相手のところにしちゃう。ゆうはあのバトルストーンちゃんとお風呂入ってまた配信するから。私の配信はこれで。またあの皆さんからのリクエストをお答えするために覚えたらお礼配信します。すごいねよあんなのお礼配信聞いた？てか今いいねよ。ちゃんと返信してください絶対1週間以内に。じゃないと私が5回連続マックス時315号歌うとかあるんで。いや今ここでメールの登録してリクエスト送ってくださいって。はい私のメールに。じゃあちゃんと1から説明して。はい、だってあれでしょ言ってないよね配信で。うん、うん、言って。1位から100位の方にはお礼として好きな楽曲のワンコーラスかっこショールームのカラオケ機能で歌える楽曲に限り、歌わせていただきます。すごくない？私そあいいお礼だって思ったよ。得意なことをねお礼としてこうお返しするというのです、はい、ありますから。それはもうメールを取ってアンナのそのメールに返信してくれた方のみのあのリクエストの楽曲で。その返信してこなかった方で315号って言ったけどさ、うん、それきっちりな5回連続もあるかもしれないよね。だったらメッセージでお礼の方がいいかもしれないかな。どうする？いやいいよ。なんかナララルルルルで名前を入れてくるらしいよ。あはい。なのであの返信してください。そう返信されなかったしなかった方はマックスです。はい問答無用マックスに なりますので、はいぜひ妹のメール取って、はい、返信待ってます。強制マックスです。ではになります。13位りゅうくんありがとうございます。12位りやまさんありがとうございます。11位トッパキューさんありがとうございます。チャットに返信見れない。10位カジュポンさんありがとうございます。9位天使の分け前さんありがとうございます。8位ひよりげたさんありがとうございます。7位はやとさんありがとうございます。6位山ありさんありがとうございます。5位ゴンちゃんありがとうございます。4位じゅんはんさんありがとうございます。3位片山さんありがとうございます。2位けんざんさんありがとうございます。1位まこいもさんありがとうございます。恐怖だよ急に配信、はい、お試しでもうあの返信を1週間以内にいただければノートにすぐ書くので返信してください。
はい、またね。チャットは見れないです。ハロウィン配信でした。ハッピーハロウィン。明日来てねって。明日来てね。ぜひみんなもね、仮装してあのコンテストに参加してください。これが見本です。これ見本にしちゃダメ。顔認証通らなくなっちゃうから。そう、顔認証が通らない場合はあのメイク落としをさせていただくことになるんですけど、明日あのぜひコスプレをして来ていただいて。可愛いって褒めます。はい、じゃあトリックアトリートハッピーハロウィーン。ごきげんよう。じゃあね。